ここ、見たことのない…この星空の下では色なんて何の意味もないの。見なさい、夜空も星も全部私に食べられちゃうのよ。あなたたちもね。あなたに絵を描きたい。私の好きな色で。
行こう、ナイトさん。ああ、我が姫。きっと空の色を見つけられる。みんなと一緒なら。こうして世界に新たな空を描くために、画家とその仲間たちは再び旅に出た。それから。あら、この子また絵を描きながら眠っちゃったの？可愛らしいわね。どんな夢を見てるのかしら、気になるわ。見て、私たちの色、ここに残ってるよ。